大学生です、学費を払うためキャバクラなどの水商売しようと考えています。そこで不安視しているのがストーカー夜の世界特有の怖さです、これから起こるだろう問題の対策を科学的に教えていただきたいです。自分は今まで男運がないと周囲にも言われるほど、既婚者が寄ってきたりさんまとかかれたりしています。そのため変な男性が寄ってくるんじゃないかと不安ですことなんですが、そうですね、まずね、ちゃんと断れるようにならないってやばいです。なんて言うんだろう、夜の世界とかそのキャバクラとかああいう世界ってまず頭おかしいんですよ。何かっていうと、例えば、僕もなんかこうね、経営者の友達とかいるし、やっぱそういうところに行った時にですね、なんかこうちょっと偉いね、政治関係の人とか何歳目の経営者の人に、そういうお店に連れてかれるわけですよ。で連れてかれて、でなんかこうね話してね、なんかちょっと大学に会ってみたいってさ言われたからさって言って、ちょっとなんか相談乗ってあげてとかって言われるわけです。で僕も一応その人の顔で相談乗るんですけど、大抵人生相談になるわけなんですけど、結構ねドロドロしてて、例えば実は子供がいるんですとか、いや実はバツ3でみたいな人がいるんですよ。で結構相談されるんですけど、何がすごいかっていうとね、両方すごいんですよ。そういう場所にいる人もやっぱ結構海鮮山鮮じゃないけどいろんな苦労されてるので、普通に大学生が行くとバトったら勝てないんですよね。そういうこうガチのプロの水商売の人ってすごい人生だから、ちょっと映画みたいな人いっぱいいるんですよ。でと同時に、口説きに来てるなんだろう、そのおっちゃんたちも頭おかしくて、彼らすごいんですよ。キャバ自分が入れ込んでいる水商売の女性が他の男と一緒にいるのは決して許さないんですよ。独占欲強いんですよ。やっぱり俺の女だからみたいなことを言うくせに、俺たち付き合ってるねとかってことを言っちゃうくせに自分は奥さんと結婚してるんですよ。すごくないですか。自分はさ浮気なのに相手には本気を求めるんですよ。でこういう頭おかしい人たちがその歪んだ欲望を満たすためにお金で解決しようと思って来るのが水商売のお店なんで、だから間違いなく慈悲の心を持っちゃダメです。単にお財布だと思っていただいて、どうやったらこの人から必要な学費が巻き上げられるかってことをビジネス的な経営者的な頭で考えてトレーニングするっていう風に考えてやるのはすごくいいと思います。すごいトレーニングになると思うんで、ただなんか変な信頼関係言うのとか、おもてなしの心はあってもいいんだけど、やっぱりその最低限の距離を作るってことをやらないと、やっぱ勘違いしてくる人が結構いっぱいいるんで、まともな人は多分いないと思います。ほぼいないと思います。怖い世界なんだけど、上手に利用すれば面白いと思いますよ。でもちろん時々まともな人もいますからね。時々そういうなんかこういない、いらんなんかこう色恋みたいなじゃないけども、横島な感覚とか思ってなくて全然楽しく飲みたいから来てるって人もごくまれにいますけど、でもねあれ同じっすよ。ホストにつぎ込んじゃう女性がいたりとか、なんかほらアイドルの追っかけでさすごいもう追っかけまくるみたいな女性とか、もう自分の脳内で恋愛して付き合っちゃってる人がいるじゃないですか。 あれと同じです。はい、基本的に同じなんで、要するにそのなんだろう、自分の世界の中で生きちゃってるんですよ。みんな相手を見てないんですよ。そう、それは例えば僕なんかもそうですけど、なんかこう僕すごい出待ちとか嫌いな時期があったんですよ。今もほとんど会うことないんだけど、でも例えばさ、じゃあさ相手にそれ言ったらさ、ね、どういう思いをするかとか分からない言っちゃうじゃないですか。いや私はもう何度もあのものが大好きで、もう夢に毎日出てきてうんぬんかんぬんみたいな、こんなめちゃくちゃ長い手紙とか送られても自分が役にやれたらどうですか。怖くないですかそれ。でそういうの分かんなくなっちゃうんですよ。なんでかっていうと、その例えばジャニーズのファンの人とか、熱狂的ななんかこうね、タレントさんのファンの人もそうだし、キャバクラに通ってるおっちゃんもそうだし、もう明らかに金目的でしか付き合ってないだろうっていう感じのホストにつぎ込んでる女性とかもそうなんですけど、みんな自分の世界の中で生きてるんですよ。で自分の世界に生きてる人って、あ、こいつ自分の世界を生きてるなって思ってる人にいつも利用されるんですね。そうだから目が覚めた時にはもうお金だけなくなってるってことなんですけど、そういうこうマインドコントロールを練習する機会としてはすごくいいと思いますし、学生さんが短時間でお金を稼ぐって点では悪くないと思います。ただなんかね、水商売ってどのレベルやるかにもよるんですけど、アフターとかいわゆるこうお店が終わった後に飲みに行ったりとかどっか行ったりとかするとあるんですけど、そこはもうお店のサポートが入らないので結構要注意ですね。だからアフターは行かないとか決めてやってみるのいいかもしれません。切り抜きいかがだったでしょうか。この動画の概要欄の方から今なら僕が作った D ラボ動画配信サービスですねの無料の体験リンクと僕のオーディオブックが無料で聴けるリンク入ってます。よかったらぜひチェックしてみてください。さらにチャンネル登録の方もお忘れなく。それではバイバイ。